大丈夫？大丈夫？止まんないのくしゃみ。ふう。すっきりしないね。大丈夫？なんか鼻があれかね。ひなちゃんとといも。ダメだね。大丈夫？まだ止まんないの？どうしてしまったんだい君は。大丈夫？向こうでもくしゃみしてる人いるよ。向こうの方でもくしゃみしてる人いる。ふうた、大丈夫？どうなってんの？